はいどうも皆さんこんにちは、こんばんは、ゆうこるです。今回なんですけども、山本プロデューサーからのつぶやきがありました。明日ヒロアカコラボの追加イベントの告知ができそうですということで、どうやらですね、多分明日、まあ高確率山本プロデューサーガチャ、もしくはヒロアカアンケートですかね、アンケートによる強化が来る予定らしいです。はい、やっぱヒロアカといえばね、もう皆さんご存知、オールマイトがいたり、エンデバーがいたり、デクがいたりと、結構環境上位ワンチャンありそうで惜しいとこまでいるやつだが大量にいるんですよね。ということはこの強化によって結構な環境上位狙ってくるやつらも増えてくるんじゃないでしょうか。この追加イベントの内容がわかりません。もしかしたらただガチャが一回配られるだけかもしれませんが、もしね、キャラクターの強化だとすれば、相当環境トップ狙えるような性能たちのキャラになる可能性も大いにありえますので、かなり期待という感じでね、明日詳しいイベントが発表されるみたいです。またこちらはね、明日まとめていこうと思います。で、もう一つ、村子さんからつぶやきがあったんで、一回記憶をリセットして、ここからも見てください。どうぞ。はいどうも皆さんこんにちは、こんばんは、ゆうこるです。今回はパズドラパスのね、ラインナップが変わるということで、先に少しだけ見ていこうと思います。はい、今回ラインナップね、変わる内容に関してなんですけど、まずゴッド S 型レベル3ですね。3ヶ月目の方はハスカネレ、レム、ノルザ、アルジェ、ジライア、グランディス、ユーリ、メノワ、リョフネ、トオシリス、ネフティス、リエル、アリエル、ルミエル、ロゼル、ハミエルが増えますと。続きましてレベル4、ファスカネレ、レム、ノルザ、アルジェですね。まずもうこのシーンで美味しいよね。大魔女5種類追加されるシーンでめちゃめちゃありがたいんだけどね。ジライア、グランディス、ユーリ、メノア、フレイヤー、ラファエル、レシファー、ホルス、サノー、アマテラス、パール、インドラ、アスタロト、カリン、ヘルメス、ツクヨミ、ブリトラトール、ハーデス、ガブリエル、パンドラ、シバ、イシスト。これすべて超転生で追加されます。僕、ゴッドエスカチャレベル4の方が引きたいんですけど、普通に美味しいね。で、最後のレベル5。ファスカネレ、レム、ノルザ、アルジェジライア、グランディス、ユーリ、メノア、極性ヨグ、極性カンナ、極性アテン、極性アムノミナカヌシ、極性エスカマリが増えました。かなりラインナップ美味しくなってるんでね。まあ、課金税の人だけはぜひ引いてあげてください。という感じになりました。で、あとね、もう一個だけ運営さんからツイートあったんですけど、こっちですね、七夕アンケート、報酬配られております。まあ、アンケート答えた方はぜひ今日からね、配られてると思うんで受け取ってあげてください。って感じでした。ということで今回はですね、ヒロアカの新キャラ使っていこうと思います。やっていきましょう。はい、という感じでした。まあちょっと今ね、すごいね、違和感あったかもしれないですけどね。今最初の冒頭を先に撮って、で、次今から撮る予定だったやつを真ん中に入れて、今そして続き撮ってます。はい。今回はヒーローアカデミアコラボガチャですね。こちらを何回引こうかな。まあ、正直本当は80回引きたいんですけど、動画時間がえげつないことになるんで、じゃあ今回はもうバシッと、はい、30回でいきます。いや、30回多くね、ちょっと多いね、さすがに。10回にします。10回。いや、15回。いや、じゃあ10回にします。10回。10回引いたパーティーで、今回はダンジョン攻略していこうと思います。はい。まあ一つ問題があるとすれば、僕は星5キャラを全く育成していないんで、ノエルが足りるかどうかわかんないんですけど、最悪レベル1でやっていこうと思います。これこのノリでいくと、10回があれなんですよね。全部金で終わっちゃうんですよね。やばいな。やばいな、これは。ちなみにフレンドもね、ヒロアカ縛りでいきます。やばいぞ、もう6回終わっちゃったぞ。おい。まずいまずい。これはまずい。おー、救われた !7 回目、虹。一番微妙なやつ来た。これ何が微妙かっていうと、もちろん轟の性能微妙なんだけど、使えるのがカエルの子しかいなくて、水属性って、あーやべえ8回目やばいぞ、これは9回目、まずいっすよ。来た、助けの虹が来た、オールマイト勝ちました皆さん。あ、待って、今のオールマイトじゃないねえ。光属性だからオールマイトだと思って今流したけど、絶対オールマイトじゃない。あー、終わったうわー、ヒロアカファンにも怒られるし、ガチャ結果も怒られるんだけど、もう知ってるよ、この子。ミリオでしょ？だよね。うわー、終わったおい、企画倒れじゃん、この動画もう。まあ、じゃあ、わかりました、わかりました。パーティーは、とりあえずね、まず、ミリオね。もちろんミリオよ。ミリオ、で、トドロキ。はい、トドロキも入れます。で、どうする？どうするって言われたらもうどうしようもできないんだけど、サーナイトアイは入れるでしょ、普通に考えて。火力も出せるし。ね。入れます。で、
どうしよっか。個人的にちょっと戸賀姫子結構好きなんで、見た目がめっちゃ好きだからこの子入れて、あと一枠色埋め的にも貴族性が欲しいってことで、ま、入れるならお茶子かな。うん、お茶子にしましょう。お、これ変身したらすごい。どっちが戸賀姫子、あ、間違えた、どっちがお茶子ゲームできるんだけど。じゃあちょっと10回言いたんで、このパーティーでダンジョン攻略やっていきましょう。自分で組んでてもとんでもないパーティーになってるっていうことが理解できるパーティーになりました。はい、ミリオですね、育成済みのやつで、トドロキ育成済みのやつで育成しました。サンナイトアイですね、聴覚性はお邪魔耐性プラスで、スキルブーストとクライム耐性武器ですね。スキルレベルはまあ上げなくていいでしょう、どうせ1回しか使わないんで。でトガヒミコですね、はい、スキルブースト4つ持ちのキャラなんで優秀なんですが、スキルブースト武器つけてあげてます。で、お茶子、お茶子もスキルブースト武器つけてます。で、オールマイトって感じでやっていきましょう。編成がね、カオスマジで。僕のヒロアカチャレンジいきます。まあ、このチャレンジ系のダンジョンってこういう企画に使ってくれってことですもんね。ちょっとせっかくなんで聞いてみましょう。いきます。君はヒーローになれる。はい、かっこいい。俺だってヒーローに。はい、かっこいい。戸賀姫子ちゃん、思ってた通りすぎる声だったんだけど思ってたすぎる声だったんだが、嫌いなんて何かってなんか笑いやろ。はい、クソ可愛いと。はい、ダントツで可愛いと。なんだこれ。え、どっちから行こう、ミリオから行こう。想像通り、想像通りすぎる声出すのやめてもらっていいですか。本当に予測を立てて先手を打つ。めちゃめちゃかっこいいやないかい。思ってたのと違う。めちゃめちゃかっこよかった。いいっすね、このボイス集団全員ボイス好き編成。ヒロアカファンの人ならこのセリフがここでこうなってるとかわかるんだろうけど、僕は全くわかりません。ちなみに、はい、ちょっと爆音すぎて耳潰れそうなんで、そろそろ音楽戻しましょう。でもかっこいいっすね、やっぱりヒロアカボイスめちゃめちゃいいな。質がちゃんとしてる、好きだわ。聞いてて音がいいね、めっちゃ。で、ちょっとこれボイス、よいしょ、音楽戻して、じゃあ OK、 やっていきましょう。いいっすね、ヒロアカやっぱ人気がある理由がわかるな。ボイスめっちゃかっこいいもんな。だってで、なんかちょっとあれだったんですよ、コメント欄見てたんですけど、やっぱ担当してる人もね、めちゃめちゃ豪華なんだよね。そう、コメント欄にあったんだけどね、めちゃめちゃ有名な声優の名前が書いてあって、あ、こんなトドロキってこんなすげえ人がやってんだっていうね。僕全然アニメ見ないんですよ、本当に。僕日本人のくせにアニメ文化にあんまり興味がないっていうもったいないタイプの人種なんですけど、せっかく日本ってね、アニメの本場なのに、そう、見ないんですけど、それでも知ってるような有名な声優さんがいっぱい出てるってやばいよな、マジで。アニメね、僕ね、好きなんですよ、見るの。実は好きなんだけど見てなくて、その理由が1週間待てないっていうね。そう、ドラマとかもだから絶対見ないんですよ、1週間待てないから。だからちょっともったいない人なんだよね。そう、せっかくなら見ればいいのにね。だから見るアニメは大抵 Hulu とかそういうのに上がってない限りは見ないっていう。 OK。 でこれさ、今思ったけどさ、ミリオオールマイト意外と強くないですか、これ。もしかして、さてはだけど、ミリオさんたまりそうなんですけど、この子ちょっとミリオさんバケモンすぎん。さすがにいくらなんでもこれちょっと狂ってない、強すぎて。ちょっとミリオやばない、いくらなんでも。お前もうあと1回でこれたまるで、好きちゃうちょっとバケモンすぎんこれ。てかこれ全部オールマイトの火力切ない。サーナイトアイとオールマイト2人が頑張ってるだけなんだけど。あとトドロギじゃなくてトドロキなんですよね、ごめんなさい、また忘れてた俺。全然名前覚えらんないんだよな。そう、あ、僕あれですからね、リアルの友達の名前も覚えれないんで、ちょっと全キャラ覚えれないんだよな、普通に。パズドラのキャラ名を覚えるので必死っていうね。てかもう溜まっちゃったんだけど、ミリオ、ちょっとバケモンすか、ミリオさん本当に。あ、デクだ、指半減やっぱ強えな、お前やってくることが。うわ、ルレットもしてくんの、うわー、きっち。5秒か、まあまあまあワンチャンあるかなぐらいの感じがあるけど、ルレット遅めだね。うん、コンボクさんないんだよな、この編成。いや、コンボクさんあるけど5色なんだよな。さあ、ちょっと苦しいぞ。うわ、サーナイトアイのターン来た。サーナイトアイ行くか、俺たち。気
決めに行くぞ。おら。オッケー。あー、つながっちゃった。惜しい。惜しい。いけ、倒せ。いや、勝てえ、デク。さすがだわ。あ、色作ってくれた。お前、いいやつか、デク。やばいね。やばいね。指がないね、指が。指がなさすぎる。6。あと1コンボ。足りない。1コンボなんだ。あ、やばい。次、トガヒミコだ。トガヒミコじゃない。え、どっち？これどっち？トガヒミコじゃない。お茶子だ。これはお茶子だ。本物だ。これは決めたい、絶対に。やばい、色がない。かー。色がないぞ。いけ。おーし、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 おーし。あぶねー。ルーレットに歪まされた。ナイス、お茶子。ややこしいな、これ。お茶子とトガヒミコ。そっか、スキルがちょっと違うんだね。これこれ。変身後のボイス。ちょ、待って、俺、変身後覚えてるからさ、見ていい？聞いていい？ちょ、もう一回聞くね。いきます。変身がボイスないのか。あ、なんか寂しい。あー、残念。変身後はさすがにボイスなしと。あ、なんかちょっとショックだな。聞きたかったな、変身後のトガヒミコ。まあ、多分本格的にややこしくなるのを避けたのかもね、もしかしたら。ラストボス！オッケー、ぶっ倒していこう。おー、やばい、90個だって。強くね？やべえぞ、これ。どうする？エンハウスか。ここはまずエンハからだな。最高。私が来た。とりあえずこれで。ヒドロップってこないかな。いや、来ないか。どうだ？削り切れる。硬すぎ。いや、硬すぎ、マジで。打ちます。いきます。いや、OK。 いや、これでちょっとまずは半分いってほしいな。頼め。6連待ち2連続ゼロコンボかよ。ナイス。6年待ち2連続ゼロコンボはちょっと犯罪ぞ。やばいって、お前、それは。やばいって、それは。これはスキル貯めてシェリングオード貯めるのが一番いいかな。でもこの遠征エンハンスがいねえんだよ。エンハンスがやべえ。私が来た、貯め直すか。これしか向くね。100万向こうは削れねえよ、さすがに。1000万ダメージまではもう全部吸収入っちゃう。1000万ダメージ以降全部吸収入っちゃうから。いやー、好きじゃないか、この盤面は。いや、もうこれ耐久しかないね、ここは。最悪、カット中に倒しちゃった。まあでも、ヒーローアカデミアコラボのキャラたちはボイスがかっこいいということが、ね、ダントツだわ、やっぱ。いや、正味ね、この子も可愛いし、トガヒミコも可愛いよ。で、トドロキの進化後もかっこいい。予測を立てて先手を打つ。めっちゃかっこいい。君はヒーローになれる。私が来た。もうかっこいいけど、やっぱり俺が君のヒーローに。お、めっちゃかっこいいよ、お前し。変身後のめっちゃかっこいい魅了のボイスでさよならします。ありがとうございました。